a shake, it a shake, it a shake on the place. It a shake up the place. It a shake, it a shake, it a shake. Turk for the beer. 皆さん、こんにちは、こんばんは、おはようございます。S のシャックです。皆さん元気だといいな。今日ですね、アドの、ワンピースの、新しい映画から曲にリアクションします。なんか、アドはすごいね、いつも、俺は、日本で、俺は、英語の先生、子供の時に英語の先生です。で、いつも、学ぶ、教えてる子供が、いつも、うせは、歌ってる。で、なんか、俺は、その子供に、嘘はダメって言ってる。はい。それは、本当に面白い。でも、はい。のワンピース曲ですか。ワンピースが全然見たことないよ。ワンピースは長すぎ。ワンピース there's too many episodes。多分読めるけど、見ることが無理と思いますよ。でも、アドの声が本当にユニークですね。アドの声、見たことあるですか？見たことあると思いますか？全然日本語、忘れちゃった。ごめんね。でも、アドの声、見たことあるの？で、声じゃない、顔を見ることが、問題ないですけど、多分、興味あるよ。あとは、若者ですね。若者ですから、ちょっと興味がある。その動画いいね。美術がすごい。色のあるね。色あるね。ちょっと担当した。バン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 、めっちゃ動物とか。バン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 。ちょっと寂しいよ。そのワンピースの映画、見ないや。ワンピース見たことないだから、なんかストーリーの意味全然わかんない。なに待って。さすが高いね。助けて。助けて、あの子。助けた？助けた？すごい。ストーリー面白いよ。何してる？うん。助けてー！あの子助けてー！手あげてよ！手持ってるよ！手持ってる！何してんの？手持ってる今！手持ってるよ！持ってた？持ってた？イエーイ！ちょっと僕のいるアカデミアのカレッタの前なんですか？赤髪と白、手めってた。嬉しい幸せまだ幸せ笑顔よ。いい
いいな、曲ね。いいな、意味。嬉しい意味を。嬉しい意味。よかった。あ、トトロキ、トドロキ、トドロキみたいね。あの紙。すごい。いい意味と思いますよ。すごい嬉しいよ。今から嬉しいよ。いい日になった。本当にいい日になった。すごいな、後でね。皆さん何と思いますか？このワンピースの映画を、見ていきますか？あーいつから見られますか？いつから見られること、知らない。でも、俺は、見られない。もうワンピースのことを全然知らないですから、見られない。見られるですけど、見たら、ちょっと混乱してるね。はい。でも皆さん、コメントで、好きなワンピースの、シーン、好きなワンピースのシーン、書いてください。はい。ぜひ知りたいです。でもさ、はい。すごいね。うまかった。はい。動画も、綺麗だった。で、皆さん、ライクボタンを押して、コメントで書いてください。はい。チャンネル登録してください。はい。でも、俺はエースのシャックです。今はプレイズです。見てありがとう。じゃあ。